よしよし、やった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 。大きい。重い。重い。強い。これ何これ。上げられるか。ちょっと待った。切れた。針が欠けてる。水温が18度。水温が18度だ。もっとあるかなと思ったのに、水温18度か。この浮きを使って、この浮きでちょっと沈むんで、これでちょっと底を取って深さをちょっと測ってこれでよし、乗ってる、よしよしよし。おお、引く。うわー、引く。よいしょ。うわー、なんだ。よし。お味釣れました。よし。よいしょ。よいしょ。お味釣れました。
よし乗った。これは引きが強い。強い強い。ちょっとこれはすごい引き。あらこれちょっとネットが必要か。ちょっとネット必要だなこれ。どこだ？どこ行った？入った。入った。いやちょっと待った。重い。なんだ何か重い。おいイサキでかい。よしよし、やった大きい。どうしよう。やりました。でかい。大きい。何センチぐらいあるかな。でも30ぐらいか。よいしょ。